お疲れ様です適宜休んでくださいね冷蔵庫におやつがありますよもちろんプロデューサーさんの分も買ってますプロデューサーさん大丈夫ですか今お時間大丈夫でしょうか業務のご相談をさせてください 事務作業間に合いそうですか手伝えますからおっしゃってくださいねずっと同じ姿勢だと体を悪くしてしまいますよ <laughs> <laughs> おもうんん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 ん 明日の来客予定は紙に何かついていたでしょうか寝癖でもありましたかプロデューサーさんのことを尊敬していたんですが、うん、何かご用ですか 声をかけていただければわかりますよえー、っとどうかされましたか